どうも、哲学徒です。今回はですね、師匠を持つことの大切さについてというテーマでね、少しお話ししていこうかなと思うんですけど、私ね、最近まあなんかありがたいことに、私を師匠と呼んでくれる、YouTube の方々とかがね、いらっしゃったりとか、まあ私もね、結構、まあ師匠を持つって結構大事なことで、まあ私自身がまあ学者っていうね、業界にいるんで、まあ学者って基本的に自分の、まあ、まあ指導してもらった先生のもとで、まあ弟子入りしてね、まあそこで、学問の訓練を積むっていうスタイルが昔からね、あって、まあ基本師を持つっていうことがまあ普通の環境で、そうだったんですけど、まあ、このね、師匠を持つっていうのはすごく、どの世界でも大事で、まあ、よくなんかさ、企業なんかだとメンタリングの議論とかってあって、その、単純にその指示関係にあるわけではなくて、その、まあ、相談相手とか、まあ、自分をその客観的に見てくれる、年上のね、人っていうのの存在ってすごく大事にされたりとかするんですけど、まあ、その一つが、ま、師匠だと私は思ってて、まあ、師匠ってなんか、ま、私本当にいろんな分野で、その分野ごとに自分の師っていうのはいるなと思っていて、ま、学問上の師匠もいるし、ま、ディアブロ上の師匠っていうのももちろんいるんですよね。で、まあ、YouTuber としても、ま、師匠がいるっていう感じなんですけど、結構この師匠を持つっていう能力に焦点を当てて、非常に面白いね、考察をされているのが、昔、神戸女学院大学にいらっしゃって、今は、思想家として活動してるね、内田達先生って、まあ私もね、エマニュエル・レヴィナスっていうフランスの思想家のね、本を、まあ研究をされている方で、すごくね、死を持つっていうこと。まあ、レヴィナス自身が、まあ、非常にその、死を持つことを大切にしてた人でもあるので、師匠論っていうのをよく書いてるんですけど、まあ、すごくね、その、死を持つっていうのは、その、なんていうのかな。先生がすごいから、まあ、弟子がつくんじゃなくて、弟子そのものに死を持つっていう精神性があったから、師匠を持てるっていう。議論もされてて、それすごく面白くて、すごくね、師匠を持つっていうのは、なんか受動的な能力じゃないんですよね。能動的に自分が何かを悟りたいという、意志の表れな、であるっていうのが、まあ、内田達先生のね、師匠論の骨格にある部分で、まあ、よくね、例え話として出されてるのが、三国志好きな方はね、甲冑って、弓の名手、まあなんか三国無双とかだとさ、おじいちゃんの、武将キャラとして出てくるんですけど、まあ弓がとにかく、まあ三国一、当たると凄まじい距離でも、まあ当てられるっていうね、弓の名手として有名な、蜀のね、七子将軍の一人ですね。ですけども、まあ、彼がね、その弓の極意を、得得する話っていうのがあって、まあ、甲冑がね、その弓の極意を知る、まあ、武術の極意かな、を知るその師匠っていうのに会いに行くと、まあ、師匠は何にも教えてくれないんですよね。まあ、弟子入りしても、なんかひたすらこう、毎日淡々と過ぎていくだけで、まあ、これといって、その弓が上手くなるコツみたいなことを教えてくれないんですけど、まあ、ある日、まあ、師匠が、草履をね、馬に乗ってる時に草履の片側を落とすんですよね。で、まあ、草履の片側を落とした瞬間に、甲冑が、その、武の極意を体得するんですよね。これが極意だったのかって。そのエピソードすごく内田達先生言ってて、まあどう考えてもその師匠が草履を落としたっていう一言ってなんかたまたま落ちちゃっただけかもしれないし、大した意味合いがあるように思えないと。ただまあその瞬間に甲冑が武の極意を、得得したと、確信したところがすごく大事だっていうことをおっしゃってて、要するにこれ何が言いたいかっていうと、師匠を持てる、心っていうのは、常にその自分自身をその客観化してる目線でもあるわけですよね。
まあ自分には及ばないものがあるっていうふうに考えることによって、そういう人っていうのは、常に成長していくことができると。ただし、師を持てない人って、まあこれね、師を持てない人ってそんな人いるかって思うかもしれないんですけど、まあ実際世の中にはやっぱり師匠って、あ、この人を自分の師と仰ぐみたいなことが、をしない人、できない人っていうのもいて、それは結局その自分の能力の中にしか、自分の限界を設定できない人っていうことになるわけなんですけど、まあそうなっちゃうとどうしても自分を外側から見る目線っていうものがなくなっちゃうんで、成長の可能性っていうのはそこに閉じられちゃうと。でも、なんか、この人は偉大な師であると、認められる人っていうのは、自分自身をその師匠という点から考えて客観化することができるっていうのが、まあ、内田達先生のね、師匠論の一つの骨格なんですけども、まあ、こういう部分ですごくあるなと私は思っていて。で、あとなんていうのかな、直接指示しないけど、私粛するっていうのも結構私は好きな概念で、私粛するっていう言葉があるんですけど、直接、なんていうのかな、哲学なんかの場合本当に私粛するってことはある、が多いわけですよね。まあ、有名な哲学者の本を、何年も読んでいても、まあ、正直その哲学者に直接習ったわけではないわけですよね。私たちはカントに会うことも、やっぱりできないので、本を通してやっぱり対話するしかないわけなんですけども、やっぱりそれによって自己自身のその思考っていうものを、洗練化させていくっていうのが、まあ、哲学研究のね、一つの醍醐味なので、なんていうのかな。師匠を持てるってすごくね、大事なことだなーっていうのをね、最近。まあ、改めて。なんか私、他の動画でもこの話したような気がするんですけど、まあ、感じてるわけですね。まあ、別になんていうのか、師匠が、まあ、師匠が偉いっていう部分があるわけじゃなくて、むしろその、師を持つことができる心の豊かさって結構大事だなーっていうのは、すごく感じてますね。なんかやっぱりね、すごく成長の幅が狭い人って、その、誰かを本気で尊敬したりとか、誰かに、こういう人になりたいなっていう願望が意外とね、ない人とかっていうのもいるんで、まあ難しいんですよね。それやっぱり師を持つっていうのは、自分自身ではやっぱりダメなんですよね。自分のやっぱり外側にあるもの。まあ自分自身が師匠だから自分が師匠でいいっていう考え方もあるんですけど、なかなかそうはいかなくて、まあ、なんていうのかな。YouTube みたいに自分で決断して自分で決めていくっていうことが大事な世界でも、やっぱり師匠っていうものを持つことによって初めて伸びていくことができたりするっていうところはね、すごくね、不思議なもんである、あるんですよね。なので、まあ、師匠のところに何か美味しいものでも持ちながらまた遊びに行きたいなと思えるような、エピソードがね、ありましたので。なので、まあ結構ね、師を持てるっていう能力って、実はすごく豊かな精神性に基づいてるんだなぁ、なんてことを最近、考えたりしてます。はい、今回もね、動画見てくださってありがとうございました。哲学人でした。